ロボチ川はベラルーシとロシアを流れる河川である。ベラルーシ北西部ビーツェプスク州のロシアとの国境付近にある標高170メートルのロバ鉄湖から出てカーブを描きながらロシア領に入り、北東に向きを変え、バルダイ丘陵を抜け、プスコフ州とノブゴロド州を経て、イリメニコの南東に入る。湖に入る付近では深さ4メートル、幅300メートルほどの大きさとなり、ポーラ川など他の流入河川とともに内陸デルタを形成する。ロバチ川は11月末から1月初頭頃には凍結し、3月から4月頃に氷が溶けて、雪解け水などを集めて増水する。主な支流には、クーニャ川、ポリスチ川、レディア川などがある。ロバチ川沿いの主な都市には、ベリーキエルキ、ホルムなどがある。ロバチ川は、川口から70km上流までは、航行可能であるが、定期的な運航はなされていない。しかし、中世以前は、バルト海やスカンジナビアから、ビザンチン帝国への交易路が、ロバチ川を通っていた。毛皮などの交易品を運ぶ人々は、ネバ川、ラドーガ湖、ボルホフ川、イリメニコを経てロバチ川を遡り、途中から船と荷物を持って、丘を越えて歩き、ドニエプル川水系の上流でまた船を浮かべていた。ありがとうございます。